コーチングラボ。はい、コーチングラボのコーナーです。今回もスイングベターを使ってですね、インパクトエリア解析をやっていきます。前回はドライバーをやっていったんですが、今回はですねアイアンのインパクトエリア解析と、レッスンですね、それにこうまつわるレッスンをですねやっていきたいと思います。そして今回のゲストもですね、成田美澄ちゃんにお願いしました。よろしくお願いします。お願いします。前回ドライバーレッスンをしていったわけですけど、今回アイアンね、どうですか意気込みは。ちょっとロングアイアン苦手なんで、頑張っていきたいと思います。今回もですね、バーチャルゴルフのホールショートホールを使ってですねやっていくわけですが、少しね長い番手を使ってもらうようなホールを選択して、ちょっとね今調子が悪いと不得意だというような番手を練習してもらおうかなというふうに思います。はい、今のショットですね、とてもいいデータだと思います。若干ですね、こう引っかからないようにというかね、もともとその、すごくミスズの場合は、昔はちっちゃい頃はフックがきつかったんですね。それをですね、よりストレートに近いように、フェードボールがですね、持ち球になるようにっていう修正を加えました。その結果、スイングのね、軌道としてはストレートインぐらいの軌道で、ボールがまっすぐ出るようになっています。今ですねボールの回転数も5800回転と、適正数値ですし、打ち出し角度も18度と決して、ボールが上がりすぎているわけではないんですが、だいたいゴルフ場に行って使うボールって高いボールってほとんど使わないんですね。高いボールを打とうと思う時って、林を越えようとかそういう時以外ないので、ほとんど風の状況では低いボールを打ちますし、打ち下ろしのホールでは当然また低いボールを狙って打つわけです。今回ですねアイアンのレッスンということで、ここからもう一段少しアゲンストだったり打ち下ろしのホールということで、低いボールをまたミスズに打ってもらいたいと思います。じゃあお願いします。はい、今のですね、ミスズのスイングを見てもらえるようにですね、かなり低い球を打つイメージでね打ちました。その結果、ボール初速が前回が49、今回が51と、2メートルセコム上がりました。打ち出し角度が18度から16度まで落ちました。飛距離的にはですね190ヤード、飛んでいることになっています。一応計算上の話なんでもう少し飛ばないと思うんですが、事実最初のショットよりも後のショットの方が飛んでると思います。ミスズ、今の多分最初とあとどれぐらい感覚的には違うのかな、飛距離一晩手ぐらい違うぐらい詳しく、当たりました。一晩ってね、違うっていうのは大体12、3ヤードぐらいのイメージなのかな、大体ですから、こういうコンディションの時に何をやるかといったら、比較的低いローボールの練習をすることで結果的にはハンドファーストヒットできるようになってですね、アイアンが厚く当たって飛ぶという技術が身についてきます。ですから、もちろんもうプロレベルのスキルを持っているミスズでもですね、ローボールを打つことによってコンディションが悪い時にこううまくいくということがあるわけですね。多くの皆さんもですね、このようにまずこう調子が悪い時というよりも低いボールの練習をすることで、コンディションが上がるというのを練習していただければいいと思います。